USA バントラインスペシャルだ。伝説の保安官ワイヤットワープが使ったと言われる名銃だぞ。ボンボン。のび太のモデルガンはなんだ。いい年をしてピストルごっこでもないでしょう。なんだよ、持ってないもんだからって。失礼な、拳銃ぐらい持ってるぞ。ほら見ろ。僕が西部開拓時代のアメリカに生まれていたらどうなっていたと思う？きっと凄腕のガンマンとして歴史に名を残していたに違いないよ。なんて現代じゃせっかくの腕を振るうチャンスがなくて残念だよ。チャンスを作ってあげようか。え、なになに？空気ピストル。おい、人をからかうなよ。バーン。だあ。驚いた？種明かしをすると手の先にこの液を塗ったんだよ。一滴垂らして乾かしたらバンと言えばいいんだ。超音速ジェット機の衝撃波みたいに空気の塊が飛び出して相手を倒す。ショックは受けるけど傷つける心配は絶対にない。これはすごい。バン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 、おりゃバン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 。ん、何やってんじゃん、早く倒れろ。ジャイアンが倒れるんだよ、こっちが早く撃ったもの。さっきから自分ばっかり。うぜ、早く撃っても弾は外れたんだ。はやかせやがって、まったく。のび太、何がおかしい。かにゃらく。待った、僕に手を出さない方が身のためだよ。痛い思いをさせたくないんだ。俺様に向かってよくも。まあまあ、あの木の葉っぱを見てな。葉っぱがどうした。ごまかそったってそうは。あっ、うわっ。バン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 。撃ったのが全部で10発、落ちた木の葉っぱも10枚。空気ピストル。へえ、これで拳銃王コンテストをやろうと思うんだけど。拳銃王コンテスト、なんだそりゃ。指一本につき1発、それぞれ10発の弾丸を持ってチリチリになるんだ。それから敵を探して街を歩く。顔があったら決闘開始、撃たれたらおしまい。最後に残った1人が拳銃王。拳銃王。面白い。やろうやろう。俺こんな遊びに憧れてたんだ。それじゃあ手を出して。みんなに声をかけてくるよ。拳銃王コンテスト、面白そう。射的なら自信があるんだ。行こう。西部の男になったような、いい気分だな。うわうわ。抜け。お先にどうぞ。いったな。バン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 。うわ。狙いは正確に、弾がもったいないからね。強い。のび太のくせに。ダーバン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 
時間の無駄だ。早打ちで決着をつけよう。出てこい。待った待った、落ち着いて。それよりいい考えがあるんだ、聞いてよ。いい考え？たとえ君が僕を倒せても、後にはのび太がいる。あいつに勝てるか？だからさ、まずはのび太からやっつけるんだ。二人がかりでやれば絶対さ。なんだったら他の連中も。いたいた、あいつ用心のかけらもない。さっき勝ったのはまぐれかもよ。きっとそうだよ。行ことは油断ならないな。残りはあと7発。よし。みんなどこにいるんだろう。残りはジャイアンただ一人。今のところあそこで一発、次に二発、それからよし、まだ三発も残ってるはずだ。残りの弾はあと三発か。よし、行け。俺が借りてきたのさ、ジャイアン。今ので全部撃っちゃったわけだな。こっちは10発そっくりそのまま。最初からこの塀の向こうに隠れていたからな。卑怯だぞ。うんせえ、どんな手を使うが残ったものの勝ちだ。さあ、どこを狙ってほしい？頭か胸か。人思いに10発まとめてぶち込んでやろうか。行くぜ。ババ運のいいやつだが、それもここまでよ。とどめだ。の悔しそうな顔ったらなかったよ。それはよかったね。でももうヘトヘト。ママ、
今日は大活躍で腹ペコなんだ。晩ご飯まだ？まだ玉が残ってるのに晩ご飯なんて言うからだ。玉の数勘違いしてたかな。あそこで一発、次に二発。どうでもいいけど、ママはいつ目を覚ますんだい？